野犬シロが赤ちゃんを産みました。生後2週間頃には目が開き、徐々に動きが出てきました。生後約3週間で怖い思いをして人間不信になりそうだったけど、ゆで卵の誘惑に負けて全員外の世界に出てご飯が食べれるようになりました。ショートでお伝えしきれなかった成長記録や里親探しの様子は一段落したら動画にまとめますので楽しみにしていてくださいね。